はい。測るこれ。ひなこん測る。部屋のご飯拾って食べてんのか。あ、落ちてたご飯。ちょっとこれちょっとこれ。好きだね、ネジはね。何おもちゃ出すの？ご飯？はい。寒いね、きなこ。もう寒い。メガネびしょびしょだよ、きなこ。これはメガネ。きなこ、これメガネびしょびしょ。メガネ見える？これびしょびしょ。ひなちゃん、もうちょっと待って。はい、お待たせ、きなこ。寒いね、きなこ。